では改めまして、光組による声劇です。どうぞご覧ください。神様が一人ごイエス様を私たちのためにくださったこと、心から感謝する日です。大前になりました。世界中の人々が待ち望んでいた神の一人子、主イエス様でした。